遊園地へお越しいただきましてありがとうございます。私たちは2009年9月16日にデビューしました三味線姉妹葵と楓です。私は姉の葵、15歳、中学校3年生です。私は妹の楓です、14歳、中学校2年生です。どうぞよろしくお願いします。ゲストを呼んでおります。羽屋敷少女歌劇団戦歌の木村ゆいちゃんという女の子なんですが、皆さんゆいちゃんコールをしてぜひ一緒にゆいちゃんって叫んでください。私がせーのっていうので皆さんは一緒にゆいちゃんと叫んでくれたら嬉しいです。はい、ちょっと私三味線を準備しますので。はい、それでは皆さん準備はいいですか。はい、それでは一緒に行きます。せーの、ゆいちゃん。はーい、ゆいちゃん、ゆいちゃん。はい、それでは自己紹介お願いします。はい、羽屋敷少女歌劇団戦歌の木村ゆい、17歳の高校2年生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、早速ですが今日3人で何を歌いましょうか。クリスマスなので、はい、クリスマスにちなんだ曲を歌いたいなと。はい、はい、そうですね。じゃあ素敵なホリデーなんかどうですか。いいですね。はい、じゃあ歌いましょうか。はいはい、はい、それでは素敵なホリデー聴いてください。しょうがない、来年のクリスマスはまだまだ全然先だけど頑張りましょう。頑張りましょうね。リベンジしたいですね。はい、おいでよ、おいで浅草。なんか先月も一緒にステージを3人でやらせていただいたんですけど、その時になんかハプニングが起きたみたいですね。ハプニングが起きちゃったんですよ。そうなんですか。はい、今日はハプニング起きそうですか。いや、緊張してるんですけど、はい、頑張りたいと思います。あ、はい、そうですね。じゃあ冬にちなんだ曲、冬メドレーを
リベンジとしてね、はい、そうですね、やりたい。それでは、はい、それでは冬メドレー聞いてください。強くなれる。
か、それクリスマスが近いですね、はい、クリスマスは何をする予定ですか？私は、はい、デートとかじゃないんです。いとこのうち、はい、いとこのうちでクリスマスパーティー、クリスマスパーティーをする予定です。そうですね。ゆいちゃんはキャンドルを作りたいなと思ってます。なんかこの前も3人でね、キャンドル作ったんだよね。はい、ぜひ楽しんでください。楽しんでください。はい、今日がこのステージが今年最後のステージなんですよ。今年はどういう年だったかと、はい、来年の抱負をお願いします。じゃあ先輩、先輩ゆいちゃんお願いします。ちょっと前に出て、いや待って、考えます。はい、どうぞ。何かありますか？じゃあ今年はどういう年でした？今年は難しいこととか、はい、なんか挑戦することとかいっぱいあったんですけど、はい、楽しかった1年だったなと思います。はい、なんか難しいことやっても楽しければもうなんか何でもいいやみたいに私も最近諦めてるところがあります。はい、楓はどうですか？前回のステージとかで、はい、ハプニングがあった中で皆さんが温かい目で見てくれたのですごくとっても嬉しかったです。あと、はいはい、来年はもっとしっかりと練習をして皆様に素晴らしいステージを届けられるように頑張りたいと思います。家ではこんな偉いこと言わないんですよ。なんかいつもなんかもお姉ちゃんと一緒ですみたいな、そんな勢いで何でもね、いいんだよね。そんなことない。聞いて、皆さんに前回、はい、前回のステージでテストを、はい、頑張るって言ったんですけど、はい、歴史のテストの点数がクラスで一番良かったんですよ。はい、おー、私頑張りましたよ、すごいですね。私全然1位、クラス青岩ですか？何か笑ってる人いるんですか？いや、でも今回のテストは、まあ、まあ大丈夫な点数だったんで、ちょっとよく遊びに行こうね。行こう行こう、はい、行こう。遊びが優先で、はい、それではじゃあ盛り上がってますが、次の曲に参りたいと。最後の曲、葵の私ですか？どうだ、年だったか。私は、あんまり三味線を使ってステージをやんなかったんで、来年はせっかく三味線を私たち弾けるので、もうすごい津軽とかもステージで披露したいなと思っていますので、皆さんぜひ期待してください。はい、それではじゃあ次の曲に参りたいと思いましょうか。はい、次の曲は私たちのステージ最後の曲です。平正明先生が私たちのために、そしてなんて言ったんですか？はい、私たちのステージ最後の曲です。平正明先生が私たちのために、そして下町浅草を盛り上げようという思いで書き下ろしてくださいました、浅草においでよ、聴いてください。
ね、とっても楽しかったです、はいはい、これからも葵と楓は葵と楓、そして木村優衣は一生懸命頑張りますので応援よろしくお願いします。